型式番号 RX78 GP01 モビルスーツガンダム試作1号機。一年戦争後、地球連邦軍とアナハイムエレクトロニクス社はガンダムの後継機開発を共同で進めていた。その試作1号機のコードネームはゼフィランサス。花言葉は清い愛。パイロットは地球連邦軍の高浦木少尉。試作1号機はかつての RX78 に近い思想で設計されている。戦闘機コアファイター2はコアブロックに変形し、ガンダムのコクピットおよびメインスラスターとなる。白兵戦を想定した武器を主体に装備している。全体の性能は RX78 に比べて 30% 近く向上した。トリントン基地へ搬入されたガンダム試作1号機はテストのための機体ではあったが、ジオンの残党たちと互角に戦い、即実戦に耐えうる性能を示した。試作2号機奪還のため奮戦し、多大なる戦果を挙げたのであった。